よーし、引っ越しも終わって一段落だな。もしかしてこの部屋壁薄いか？内見の時はそんなに音鳴ってなかったから気づかなかったけど、ちょっと嫌だな。いや、太鼓？騒音が特殊すぎるやろ。初めて聞いたな、こんな騒音。家でなんか伝統芸能とかの練習でもしてるのかな？まだ日中だからいいけど、これ夜やられたら嫌だな。いや、太鼓だけじゃないんかい。なんかいいことでもあったのかな？衝撃音？床でも抜けた？すごい音鳴ったけど。大丈夫ですか？さすがに音すごいから誰か確認しに行ったな。大丈夫です。これ効果音鳴らしてるだけです。いや、今までの音効果音だったんかい。